マッシュ？マッシュ！なんだろう？これ、クルーソーリゾートの前で撮ったマシューの家族の写真だ。金を聞いて何か大切なことを思い出したの？パパの会社の場所を思い出して一人で行っちゃったの？マシューを追いかけなきゃ。君か、また会ったね。お、何？じゃあ私これで。仲いいのね、この子。人見知りだったのに。そうだ、プリンセス、マシュー見なかった？そっか、見なかったか。ねえ、エリザベスは見なかった？屋根橋ですれ違ったけど。屋根橋ね、ありがとう。それじゃあ私行くね。ねえ、ちょっと時間いい？何かあった？パパがね、再婚するの。そうなんだ。しかもその相手、私が一番嫌いなタイプの女。それ最悪だね。パパ、どうしてソフィアみたいなヒステリックそうな女と。ソフィア？ああ、バーベキューの時にいた人だ。っていうか、エリザベスが言う？ヒステリックな女嫌いって。何？なんでもない。その人嫌いなんだ。大嫌い。それにあの女、怪しいのよね。怪しいって何が？うまく言えないけど、あの女多分パパのこと本当は愛してない。え？でもパパは今あの女に夢中で、そのこといろいろ考えてた時にジャネットがコンテストに出るって言ってきて、私も嫌なこと忘れたくってやることにしたけど。エリザベスたちなら優勝狙えるって思うよ。無理。いくらトミーのギターとジャネットのドラムが良くても、私の歌が足引っ張っちゃうもの。私はママみたいに素敵な声で歌えないから。そんなことない。エリザベスの歌すっごく素敵だったよ。聞いたの？音楽プレイヤー持って行ったでしょ。気づいてた？当然でしょ。だってオルゴールの位置変わってたもの。ごめん。でもすごくいい歌だった。私好きだよ、エリザベスの歌声。また聞きたいと思った。嘘よ、そんなの。嘘ついてまであなたの歌褒める理由
私にある？それはそうだけど、トミーもジャネットも褒めてた。エリザベスの歌すごくいいって。でもエリザベス、もしかしてママの歌と自分の歌比べてる？ママの歌どんなに好きでもさ、ママの歌はママしか歌えない歌。エリザベスの歌はエリザベスにしか歌えない歌。比べるものじゃないって思う。アシュレイ、うわぁ、なんかすっきりした。思ってたこと言うのって気持ちいいね。一人ですっきりしないでよ。でも私も話したら気持ち少し楽になった。アシュレイ、子供っぽいと思ってたけどやっぱり年上なのね。実はそれ嘘で。嘘？なんでそんなことを。本当は16、つい目を張ったというか。呆れた。ごめん。いいわよ別に。アシュレイにも見え張りたい時あるって分かって安心した。エリザベスに言われたくないよ。じゃあ私行くね。うん。お、そうだ、エリザベス、マシューのパパの会社の場所知らない？うん、クルーソーリゾートのこと。JC バレーの門を抜けてまっすぐのところにあるわよ。ただ JC バレーへのゲートは休日で閉まってたと思うけど。そうなんだ、ありがとう。じゃあね。私には私の歌がある。そうなのかも。アシュレイ。こんにちは。マシューを探してるんだけど、ボブ見なかった？うん、坊主ならさっき目の前を走っていったぜ。ほら、そこの角を曲がってシャーロットさん家の方にな。わかった、ありがとうボブ。アシュレイ、時計を動かしてくれたんだね。金の音がここまで聞こえたよ。大したもんだ。ところでマシューは何か思い出したかい？ケリーやパパのこと少し思い出したみたいです。でも鐘が鳴ったら突然いなくなってしまって。
え？マッシュ、クルーソーリゾートに行ったんだと思います。私、追っかけているんですけど、ゲートが閉まっていて。それなら橋の下の近道から行くといい。橋の下には今は使われていない大きな土管があるんだよ。昔は子供たちがよくそこを抜けてマイケルの会社へ行っていた。ありがとう、シャーロットさん。前に来た時は壊れてなかったよね。ロープが下まで垂れてる。もしかしたらマシュ、このロープを使った？うん、ロープをしっかり握って降りるよ。この建物、写真に写っていたよね。きっとここがクルーソーリゾートなんだ。マッシュ、ここにいるの？飛び出してごめん。時計台の鐘の音を聞いて僕思い出したんだ。ケリーと一緒に迎えに行ってたパパの会社の場所。アシュレイ、ここなら何か見つかるはずなんだ。分かってるよマシュ、私も協力する。そうだマシュ、これ。あ、パパのカバン、ありがとう、持ってきてくれたんだ。アシュレイ、僕ここでパパのこと調べてみる。あ、マシュ見て、この新聞の写真。サングラスの男だ。
この記事、未知の成分が汚染の原因かもって書いてある。マジ？あの人新聞記者だったんだよ。ジョンなんて嘘の名前で、本当はグレッグ・デイビスって言うんだ。グレッグ・デイビス。そうだアシュレイ、こんなの見つけたよ。いいもの見つけたね。他の部屋も調べられるかも。うん。資料室、ゴロンとしてるね。ここにパパの手がかりがあればいいけど。あ、このロッカーだけ鍵がついてる。なんか可愛いシール貼ってあるね。アシュレイ、これパパのロッカーだ。え、そうなの？思い出したんだ、ケリー、パパのロッカーにシールを貼って遊んでた。きっとこの中にパパの手がかりがあるんだよ。うん、でも鍵が。あ、どうしたの？ほら、やっぱりそうだ、このぬいぐるみのシールだよ。あ、もしかして。マシュ、ぬいぐるみよく見せて。いいよ。あ、これってママの手紙だ。ママがパパに書いた手紙だ。じゃあマシュ、ここに書いてあることって、マシュ、本当なの？ケリー、マシュ大丈夫？アシュレイ、僕、思い出した。え？あの日はとっても天気が良くて、僕が言ったんだ。
時計台のてっぺんに行こうって。時計台の上は風が気持ちよくて、湖がとっても綺麗に見えたんだ。でもその壁にケリーが登ろうとしたから、危ないからダメって僕は言った。でもその時時計台の鐘が突然鳴り出して、ケリーはその鐘の音に驚いて、僕はケリーのことを思い出すのが怖くて、あの時のことを、大切なことを全部忘れちゃってた。違う、マシューが悪いんじゃないよ。ケリーに謝らなきゃ。僕はケリーを守ってあげられなかった。違うよお兄ちゃん。ケリー、ここにいたんだね。逃げてたんだ。ケリーやママがいなくなって、どうしていいかわからなくて、パパを支えてあげられなかった。ケリーごめんね。お兄ちゃんしっかりできなくて。ケリー、僕はもう大丈夫。こうしてケリーにも会えたから。ケリー、ありがとう。はい。ケリー、おいで。ママ。マシュー、そばにいてあげられなくてごめんね。ケリー、ママ、ダメだって。もう泣いちゃダメだよってママに言われてたのに。マシュ、いいんだよ、辛い時は泣いて。もう大丈夫？うん。
やあ。どうやら首を突っ込むなって忠告は無用だったようだな。あ、サングラスだ。マシュ、よくやったな。覚えてないか、俺のことを。グレッグ、おじさん。え、マシュ、この人のことを知っていたの？うん。アシュレイ、改めて名乗らせてくれ。俺の名前はグレッグ・デイビス、新聞記者だ。マシューの話は廊下で聞かせてもらった。君がいたからマシューはケリーのことを思い出せた。ありがとう。デイビスさん、あなたはマシューの記憶のことを、5年前に時計台で起きたことを全て知っていたの？ああ、マシューが記憶を失ったその原因も全て含めてな。俺は以前ジュリエット・レイクに住んでいたことがある。マイケルとはその頃からの友人でな、もう随分長い付き合いだ。確かマシューと出会ったのは5年前のあの事件の頃で。だから僕、おじさんのことも忘れてたんだね。ケリーを悲しい事故で亡くし、マシューはその事故のショックで乖離性健忘症になって、事件の前後の記憶をすっぽりとなくしてしまった。教えてくれたらよかったのに。おじさんのこと悪い人だと思ってた。君に俺のことを思い出させれば辛いことも思い出すことになる。それだけは避けたかった。だからマシューに直接じゃなくて私に忠告したんだ。やっぱり特務捜査官じゃなかったんだね。湖の汚染に関する記事を書いたのもデイビスさんなんでしょ？ああ。でもあの記事はマイケルの会社を糾弾するものではなく、あくまで故郷で起きた環境問題を書いたつもりだった。でも結局その記事がきっかけで友人のマイケルの会社を倒産に追い込むことになってしまった。だが今ようやく汚染原因の正体をつかみかけている。あとは5年前にマイケルが調べた湖の調査資料があれば。パパが調べた資料？君たちは開けただろう、マイケルのロッカーを。なんだろうこれ。湖の汚染の発生源が JC バレーだって書いてある。お、マイケルが残した資料だ。よかった、見つかったぞ。あったの、パパの手がかり。ああ、よし、これであと JC バレーの協力者からの情報が入手できればきっと汚染問題の真相が明らかにできる。ようやくマイケルとの約束が果たせそうだ。JC バレーの協力者って、もしかしてイオンのこと？前に電話してたよね。参ったな、聞かれていたか。JC バレー内に情報提供者を探して彼に行き着いたんだ。間もなく彼から重要な情報が入手できる予定なんだ。アシュレイ、イアンのことは本当に機密事項だ。
このことがロビンズ博士に知られると。わかった、イアンのことはパパにも誰にも話さない。ありがとう。デイビスさん、マシューのパパと何の約束をしたの？5年前、俺とマイケルは互いに約束をして別れた。俺はマイケルに言った。必ず汚染の原因を突き止めると。そしてマイケルは言った。必ず会社を立て直すと。マシュ、君のパパは成功するまで帰らないとの強い覚悟で、ケリーとママの死で心に傷を負った君を弟に預けて働きに出たんだ。でもマイケルは今。パパは今どこにいるの？教えてグレッグおじさん。デイビスさん、お願い、マシューをパパに会わせてあげて。マイケルは今病院にいる。必死で働いて金を貯め、ようやく君に会えると思った矢先に、仕事の現場で事故に遭って、まだ意識が戻らない。そんな。はい、そうです。え、本当ですか？はい、わかりました。すぐに行きます。マシュ、奇跡が起きたぞ。マイケルの意識が戻った。よかったね、マシュ。ママとケリーが守ってくれたんだよ。うん、グレッグおじさん、連れてって、今すぐパパの病院に。ああ、もちろんだ。デイビスさん、マシューのことお願いね。ああ、任せてくれ。アシュレイ、ありがとう。僕、アシュレイにはすごく。いいよ、何も言わなくて。分かってるからさ、君の気持ち。うん、マシュー。そうだ、マシュ、これ僕の腕時計。落としてたのを拾ってたの。なくしちゃったと思ってた。これパパからもらったものなんだ。わかるよ。裏になんて書いてあるか知ってる？世界一の息子マシューへ。行ってきなよ。今日のことパパに話してあげないとさ。うん。頑張れ、マシュー。アシュレイ。ライアン？ロビンズ博士に頼まれて君を探していました。え、パパが？はい、コテージに電話しても出ないので心配されていました。そうだったんだ。君に話したいことがあるそうですよ。博士は今研究所にいます。
会いに行ってください。うん、私もパパに聞きたいことがあるし。ありがとう、ライアン。では、行きましょうか。ライアン、ここがジューシーバレー？あれ？いない。まあいいか。ジューシーバレーに向かおう。